サツキヒナのオスツボは、ゴマノハグサかゴマノハグサ族の多年層。地下茎はやや海状に被害し、細い根がある。茎はやや軟弱だけはなく、四角形であるが、他の同族の種ほど量は著しくなく、高さは40から80センチメートルになる。葉は薄く、耐性して、狭いが、翼のある傭兵があり、養身は、卵上長楕円形、または卵型で、 長さ7から15センチメートル、幅3から8センチメートルになる。葉の先端は尖り、基部はマリイカ、くさび型になり、円には尖った教師がある。花期は普通4月末マイナス5月。茎の先に貧弱な円水果序をつけ、溶液にも1から3個の花をつける。溶液から出る果序は基部の葉より短く、茎先の果序は葉より長い。 花柄は細長く繊毛が治留する。額は小径で、額列辺は5つに裂け、緑色で、列辺は卵形で先はマリー。果敢は長さ9から12ミリメートルと大きく、壺形で先は神経になり、上唇はやや紫褐色が濃くに列し、下唇の色はやや薄く三列し、下唇の中央列辺は反り返る。は4個あって、 果敢した唇側につき、横に広い楕円形の薬の円が裂けて、花粉を出す。仮有髄が1個ある。髄は1個で、家中は花外に伸び出す。果実は、長さ8から12ミリメートルの上部が、やや細くなる、卵上級形の果てになり、包巻劣開する。種子は楕円型でごく小さい。髄先熟で、花が開くと家中が花の外に伸び、 受粉して火水する。この時、地花の薬から花粉は出ていない。その後、湯水が伸びて、薬の縁が裂け、花粉を出す。これによって、同一の花からの受粉が避けられる。日本固有種。本州の関東地方から、滋賀県、福井県と飛び、離れて分布し、産地のやや日陰の林中に生育する。和名のさつきひなの薄ぼは、5月ひなの薄ぼの井で、 小さな、壺型の花を、薄や壺に見立てたひなのおすつぼに似て、花が5月に咲くことから言う。同族に似た花をつけるゴマの歯サ、大ひなのおすつぼ、エゾひなのおすつぼ、浜ひなのおすつぼなどがある。また、主相名ミューザシャンシスは、武蔵国野のこと、ありがとうございます。